アップル遊びです VR4 とてなことで本日の企画食べれるチョコエッグ食べれるオレオチョコエッグ食べてみたオレオチョコエッグを今日たくさん食べていけだって今日やばいね1週間ぶりの撮影だからさ全然回んないの頭がせーの思いますイエイまだ黒い手袋届いてないんですすみません なのでエアでこちらがオレオチョコエッグです実はね今日2個しか用意していません写真をね見た時にねこれめっちゃ大きかったよいやこんなに大きいんだったら2個で十分だなと思ったので届いたらこれはいちっちゃいはいちっちゃい3位に近いほんとこれガーシーチャンネルみたいな感じだよこれでもせっかく届いたんでいっぱいもっぱんしたいなって思いますじゃあこれもう一丁はいこれオレオさん見て今パッケージこんな感じなのよみんなが知ってるオレオのパッケージもうないんですもう時代は変わっていくよオレオとともに今日はいっぱいチョコエッグ食べていきたいなって思いますもう見てこれ卵パックみたいなちゃんとなってるかわいいねあっぱんおいやなんかさうずらの卵みたいでかわいいんだけどこんな感じなんかパープルの鼻ぐらいあるかな鼻ぐらいいやいやこんな大きくないけど恐竜の卵みたいにかわいいパッケージだねサムネ撮りまーすおおここにいるよマジでやばいんだけど何このオレオの山これがねもうお金だったらいいねっていうぐらいねオレオがたくさんありますということでいただきますピヤー1週間ぶりのピヤねこちらが黄金のオレオチョコエッグなんか皮剥いてあげたら意外となんか思ったよりも大きかったなみたいな感じ隠れ巨乳みたいな意外と大きいみたいなねまずはねちょっとかぶっといっちゃいますよ失礼しますめっちゃおいしいやばいこれめっちゃおいしいんだけどオレオのチョコエッグだ見て中までチョコたっぷりみたいなこれさソフトクリームのコーンだったら当たりだよオレオの味もするけどチョコレートの味の方が強いねこれなんでさこんな美味しいさお菓子さみんな知らなかったんだろうって思うよみんなオレオのクリームみたいなうまっえ美味しすぎてさやばいもう粉々になったオレオがちょっと入ってるから食感もサクサク言うのねでもクリーム入ってるからサククリーンみたいなこの繰り返しじゃがりこで言うジャガリコみたいな感じでサクウリサククリサククリみたいなでこれ周りのチョコレートおいしいこれも甘くておいしいうんこれはもう完璧パープルグッドよはい半分にちょっと切ってみるねセーフセーフ危なっ良い子は絶対に真似しないでください。みんなちゃんとね、包丁で切るんだよ。パープルちょっと包丁持ってくんのめんどくさいから、ハサミで切っちゃったけど、絶対ハサミで切れないんじゃない？危ないから。ダメだよ。本当にね。これマジで。これが目に見えぬかーじゃーんオリオとクリームがすげえ中に詰まってる感じだよね。サーティワンアイスと一緒だよね。めちゃめちゃ詰まってる感じ。に割ったから意外と詰まってるように見えるけど真ん中に空洞があるわけだからこの1個のチョコエッグだとしたらそんなに入ってないよねクリームがスカスカしてる感じ渋谷のさハチ公前にいるスカしてる男みたいななんか最近やっぱハチ公行くとねスカしちゃってるって思っちゃうそれに比べて恵比寿よなんでさ恵比寿にいる男ってあんなにねいい男なのって感じ本当にすごいね大人っぽい人がいっぱいいるんですよね渋谷もねすごい好きなんですけどやっぱ渋谷行くとねなんかすごいなんていうの若くなった気分になるっていうか恵比寿とか行った方がもっとなんか大人っぽい自分みたいななんか大人の女性みたいな錯覚になるんです自分がこれ絶対流行った方がいいこれみんなにも食べてほしいぐらいめちゃめちゃ美味しいからねちょっと箸休みにこのミニマリオいきます
まっ、うん、結局オレオが美味しい。そりゃオレオのチョコエッグも美味しいわけだよね。オレオ食べるとさ、あの牛のさ、乳が飲みたくなるのよ。牛の乳、うん。でも今日買ってくんのさ、忘れちゃったんだよね。ブラボー、ほんとブラボー。ブラボーってあんまり使わないんだけど、今日はいっぱい使っちゃうと思う。ブラボー、ブラボー、甘いなと思った時には特茶。あ、見ないで見ないで、半額、半額は見ないで半額だったら絶対買うよね。半額ってついてたら何でも買うだし、ほんとまずいもんでも半額には弱いの。何でも買う。クッキャル超かわいい。久々に美味しいチョコレート食べてるわ。うん、うわ、やだ、うわ、びっくりドンキ。うわ、オレオ食べたらさ、めちゃめちゃ歯黒くなんない？それだけやめてほしい。それがなければ私このオレオすっごいね、好きになれるの。歯にさつくのって女性ってすごい気になるじゃないですか。付き合ったばっかりの彼氏とか好きな人の前では絶対にオレオ食べた方がいい。でも美味しいよねでも美味しいんだけどね。オレオのすごいところってさ、こうやってね、こうやって粉々にしてもオレオって美味しいのよ。味は変わんないの。粉々にしても美味しいってこれすごいことだよ。うん、あ、見て、これ手で開けれるわ。ほら、手で綺麗に開けれた。なんだよ、さっきハサミ使わなくてよかったじゃん。エッグビーム。パープルハサミって言ったらイコール何ですか？こちらでチョコソースよね。で、パンナコタさんって言ったらデスソースみたいな、そういう感じ。なんか覚えてほしい。本当にお願いします。チョコエッグにチョコソースなんてあれだよ、中川大志と福士蒼太を一緒に食べるみたいな、それぐらいだよ。そういうことすんだ今だから。私はで、イケメン俳優2人をね一緒に食べるっていう感じですよ。本当にもう、ほら、いただきます。それは美味しいよ、当たり前よ。中川大志ちょっと足すわおいしいけど、食べた後にね、もう口からの甘いから甘いからっていうのがすごい。次ね、最近パープルがハマってる練乳、合うか微妙なんですけど、ちょっとやってみましょう。はい、いざ実食。ちょっとなんか下ネタみたいな、下ネタじゃないけど下ネタみたいな色が、あれか、すいません。いただきます。練乳がここだったらチョコエッグがこれなんですよ。だから、あの練乳の味が一切しなかったです。じゃあこれ全部かけます。なんて言ってね、もうカジノとかね、あの興味はないんですけど、やってみたいなってちょっと思ってます。このコインとかさ、バーンってやってやるんでしょ。ドラマでよく見てたもん。なんかね、こうやってやって楽しそうでさ、やってるでしょ。うん、ちょっとじゃあラスト1個食べていきましょうかね。この3つは TikTok の撮影にちょっと使いたいので、ちょっとこちらの保留で、ね、あの TikTok よかったら見てください。ちゃんと食べてるから、パワポ。見てね、みんな TikTok。フォローしてね。じゃあ最後の、あの、いただきます。ちっちゃくてもいいから、中にさ、なんかおもちゃみたいなのが入ってたら、これ 100% 勇気だったよ。もう最高だよ。そしたら、この商品最高だよって私も言うもん。街中で叫ぶもん。口がめちゃめちゃ甘いわ。このオレオどうしようかな、マジで。ちょっともったいないんで、ちょっとね、また別の機会にこのオレオ使ってなんか企画一本やろうかなと思います。このオレオ使ってやってほしい企画あったらコメント欄でお願いします。もしかしたら採用されるかも。こちらは TikTok で撮影させていただきます。ごちそうさまでした。ピュー。あのオレオチョコエッグ初めて食べてみたんですけれども、美味しかったな。ぜひ食べてください。はい、ということで動画を最後まで見てくださりありがとうございます。ぜひチャンネル登録、そしてグッドボタン、コメント、無断転載、これ大事、お願いします。
パブロは年内までにチャンネル登録者数1万人目指しておりますので、このポチッとなお願いします。あとこちらのねオレオを使った企画もよかったらコメント欄で募集します。また次の中でお会いしましょう。セロセレパブロおさみでした。また見てね、バイバイ。いつもの帰り道、右も左も一つ一つと歴史を刻んで一人取り過ぎたゲーム、交えない約束を交わしたある日の場所にはもう